ダンスパフォーマンス集団各代表の大瀬古ひろ子でございます。本日はようこそお越しくださいました。1月に発令された緊急事態宣言が延長になりまして、今日の日がどうなるのかなとずっと不安でおりましたが、共に演舞してくれる舞子の皆さん、電車のフェスタ踊り子隊の皆さん、そして今日こうしてたくさんのお客様の前で演舞する機会が叶いましたことは本当に嬉しく思います。皆様方にはこの環境下でのご開催にご理解ご協力いただきましてありがとうございます。またお申し込みの際には温かいお言葉や心強いコメントを頂戴いたしました。このことは毎日模索しながら活動しております私たち3チームにとりまして大変励みとなりました。また各のチーム事情にはなるんですけれども、1回でも多く1日でも多く皆様に姿を見ていただきたいと思っておりました。今日の日はまた一つ尊い思い出としてメンバー一人一人の心に残ると思います。本当にありがとうございます。ということで本日は見てくださる側も演舞する側もこの公演に関わる者皆でコロナ感染対策に注意し楽しめるひとときにいたしましょう。そしてまだ先に続くであろうコロナ対策に乗り切るための活力にしてまいりましょう。それではここで少し流れをご説明させていただきますね。今丸の方がずらっと空いてるんですけれども、ここに今日の出演者たちが座らさせていただきます。皆様とご一緒に楽しみたいと思っています。客席から舞台に上がり、終われば客席に戻り他のチームを応援するという流れになっております。チームチェンジの